ミュージカルオリバーで市村正親さんと共にダブルキャストという形でフェイギン役を務めます武田真治です。よろしくお願いします。今日はミュージカルオリバーの中で子供ギャング団のメンバーを務める総勢28人の子供キャストの中から4名の皆さんにお越しいただきました。いろいろお話聞いていきたいと思います。緊張してますか？ちょっと緊張してるかな。皆さんはですね、あのミュージカルビリー・エリオットに去年出演していたんですよね。子供キャストなら誰もが憧れるビリー・エリオットに出演したのはすごいことですよね。全員がそうですよね。なんだろう、僕から緊張させるオーラ出てるかな。ちょっと緊張して、ちょっと緊張、カメラに緊張しちゃったかな。そうですね。よし、じゃあまず自己紹介、元気いっぱいでお願いします。河合ジアンです。中学2年生です。よろしくお願いします。中学2年生、よろしくお願いします。日暮誠一郎です。中学2年生です。よろしくお願いします。お願いします。佐野幸太郎です。小学6年生です。よろしくお願いします。お願いします。中村海瑠です。中学1年生です。よろしくお願いします。お願いします。事前に皆さんにお答えいただいたアンケートをもとにお話伺っていきます。よろしいですか？はい。まずは河合くん、家族の自慢があるそうですね。はい、僕の家族はシンガポールに5年間ぐらい住んでたんですけど、その時にシンガポールなまりの英語がなんとなく身についてたんですけど、それがシングリッシュっていうふうに呼ばれてるんですけど、はあ、普通のイングリッシュとは違うの？はい、若干、今やってみてもいいですか？はい。Why レイ Why so expensive レイみたいな感じで、ラとかレとかがついて、最後の語尾についたりとか、あと若干なみなみした発音が特徴なんですけど、ちょっと東北弁っぽい感じになるのかな。若干日本で言うとそうなのかな。元のイングリッシュで言うと今の英語はどういう風に？Why is it so expensive? それがシングリッシュじゃない方ですね。シングリッシュにすると Why so expensive? みたいな。確かに観光とかで行ったらそういう方に合うかも。ですね。すごいですね。面白い。共演する子供キャストにおすすめの気分転換や息抜きがあるそうですね。はい、おすすめするのが楽器を弾くことなんですけど、おうち時間が増えてコロナでウクレレを始めたんですね。でその時にすごいハマって、できる日は夜1時間ぐらい練習してたりしたんですけど、まあ結構ハマっちゃってずっとやってたんですけど。歌です。特に英語の歌で、10歳と11歳の時に受賞しました。東京国際声楽コンクールの時に大人に混じって3位と、ジュニア の英語の歌唱コンクールっていうのがあって、全国のそれでグループの部で優勝しました。すごいね。何をしてる時が一番楽しいですかという質問に対して、ガレージバンドって答えてるようなんですけど、はい、ガレージバンドって作曲ソフトなの？はい。得意なんだ。ちょっと始めたばっかりで、ちょっとこれをやってみて、あ、こんなこともできるんだって思いながら、ちょっとずつやってます。今日持ってきてくれてるのか、そう？はい。ちょっとだけ作ってみたの。聞かせて。はい。へえ、なんかゲームの音楽みたいなね。冒険に出かける感じだよね今。はい。すごい。
へえ、面白い趣味で、実はね、僕とちょっと近いかも。そうなんです。僕もそういうの大好きでやってるんだよね。ありがとう。特技は何ですか？プロ野球のアナウンスの真似と、字を書くことです。いいね。もうタイトルがいいじゃない。プロ野球のアナウンスの真似、聞かせてくれる？はい、わかりました。一番センター金子、一番センター金子背番号9、二番ショート源田、2番ショート源田背番号6って感じですね。すごいね。いいよ。なんかこっちも明るい気持ちになるね。ありがとうございます。字を書くっていうのは僕もできるんだけど、そういうレベルじゃないんでしょ。誰でもできそうな感じもするけど。令和。はい。なんか力強いね。ありがとうございます。小学4年生の時に視聴者認証をいただいて。なみなみと墨汁が出てにじんでるもんね。そこになんかいいよ、勢いが感じる。勢い感じて多分賞取ったんじゃない、そこに。あの、お稽古で忙しい中、宿題っていつやるつもり？稽古が忙しくなる前に3日間集中して取り組んだので、もう終わりました。もう終わったの？はい、そうです。すごいね、3日間もうずっとやりっぱなし。そうですね。じゃあもう完全にオリバーに向かってるわけだね。中村くんにお話聞いてみようかな。中村くん、なんとビリー役演じてるんですよね。はい。特技は何ですかという質問に対して、中村くんはビリー・エリオットの主役ビリーを務めた影響が大きかったようで、バレエの JBC 沖縄コンクールでアンサンブル部門で1位を取りました。すごいね。もうまさにビリー・エリオットじゃない。もっと自信持っていいんじゃない？はい。ちょっとなんか見せてもらえるの？ビリーの時踊ったなんか振り付けとか覚えてる？まあ少しは覚えてる。ちょっとやって。はい。今度そこでいい？もうこの流れで何かやらされるの気づいてたはずだよ。もう焦らして。中村くん。よっしゃ。タップはエクスプレスをやります、うん、おお、有名な振り付けだよね。今までで一番印象に残ってる夏休みの思い出はという質問に対して、僕のお母さんが、うん、看護師で、去年ってコロナウイルスで大変だったね。大変で、一応看護師だから、コロナウイルスになってる可能性もあるかもしれないから、お母さんは家にいて、で僕がその稽古場の近くの家に住んで、一緒にいる時間をなるべく少なくして、うん、コロナウイルスにかかりにくくしてました。ビリー・エリオットの稽古場の近くにお母さんと離れて暮らしたと。はい。わ、大冒険でしたね、それはね。はい。あ、そっか、みんな頑張ってるんだな。皆さん本当に個性豊かで、これから一緒にね、お芝居作っていくの本当に楽しみです。これからよろしくね。今日はありがとうございました。ありがとうございました。